どうもー、洋次郎です。今回はですね、ドラゴンクエスト7エデンの戦士たちをやっていくんですけども、今回はですね、結構、別の、今までは結構最初からやってるデータだったんですけど、こっちの、まあ本データといいますか、こっちの進めてたデータでちょっとやっていこうと思うんですけども、今回は、オルゴデミイラを、ぶっ飛ばしてみたっていう動画を撮ってみようかなと思います。で、結構、まあ、オルゴデミイラは2回戦うんですけど、まあ、第一形態目ということでね、1回戦ということなんですけども、こちらの、推奨されているレベルが大体30前後なんですよね。はい。それぐらい倒せますよ、みたいなことを書いてあったんですけども、今回は本当に、ぶっ飛ばしちゃうと思ったんで、結構レベル上げました。はい。で、ですね、主人公くん勇者でもう貫突させ宇宙ヒーローにして、ガボくんも、ね、勇者にして、メルビンを、ミラクルハンド、ゴッドハンドですね。そうですね、こちらを貫突させ、アイラは、天地雷鳴士を、まあ、ここまで上げているということで、はい。かなりレベル上げたんですよ。で、まあ結構まあ楽に倒せるんじゃないかなと思うんですけど、まあレベルはですね、そうですね、39、38、37、37ということで、まあいけんじゃないかな。10ターンもあればいけるんじゃないかなと思ってるんですよね。じゃあ早速やっていきましょうか。ねえ、あれ、結構長えな、多分。そう、こんなダンジョンあったの？そう。ごめんなさい、ちょっとカットしましょうか。結構強そうですね、この人たち。びっくりした。You win。入ったらすぐいると思ったのに、なんでいないの？あの人。さあ、ちょっと苦戦したんですけども、ちょっとなんか、これはなんか、ボス部屋に行きそうな雰囲気がちょっとありそうですね。まだわからないですけど、はい、行ってみましょう。わっ、これは、まだ続く？まだ先長い？あ、もういいっしょ。いやいや、オルゴデさん、あんた引っ張りすぎだって。あ、いたよ。おーい、いたいた。赤いスーツ。お姉です。お姉がそこに座っている。さあ、戦っていきましょう。さあ、ちょっと作戦はもう、いいでしょ。みんな、ガンガン行こう。大丈夫。全員、とにかく、もう、ガンガン行きましょう。倒しましょう。さあ、やっていきましょう。神の尽くしデク人同様、その身に宿りし命を投げ打ってまで、神に恩義を果たすというのか、我は倒れぬ、我は死なぬ、我こそは万物の絶対的存在なり、うん、我に従うこそ誇りなり、我に逆らうとは過ちなり、デク人同様ということでね、まあ、人間をデク人形という表現で表しているんですね。その愚かなお前たちに今一度考える時間を与えよう。それぞれの生ける場にて苦痛を受け入れつつ人生を閉じるのもよい。今すぐこの場で死ぬもよい。さあ選ぶがいいということね。いいっすね。まあこのまま人生を送ってそのまま命を落とすでもいいし、この場で死ぬことも選ぶ。選ぶがいい。この選択肢をくれるんすね。さあ、もちろんあなたはぶっ倒しますよ。あなたを倒すためにここに来たんですから。はい、戦います。愚かなデク人形よ、お前たちの命はどこまで行ってもお前たちのもの、神のために使うべきものではない。あー、すごいな。なんかなんだよね、お前たちの命はなんか魔物ってなんかお前たちの命を奪ってやるみたいなことですよ。オルゴデミイラはなんか違いますね。うん。神のために使うべきものではなくお前たちのもの。うん。我のこの言葉の意味、死をもって死ぬがいいってことでね。あ、これが。さあ、オルゴデミイラです。わー。
やっぱりかっこいいっすね。じゃあ、ぶっ飛ばします。さあ、リガスラッシュ。まずシンクがいくな。359ミラトーマ、やっぱ食らいますね。何言ったの。さあ、しばらくちょっとこの攻撃を続けましょう。この第1形態のオルゴリリーダーは多分350速攻を上げてるので、このためにね、動作しちゃうんですよ。やっぱり消費がすごいっすね、アルテマソードのリラスらしい。そう、ガオはエコですね。勇者のまだ星3とかなんで、そこまで使える技も多くないけど、ここに来て第2形態になりましたね。これは楽勝じゃないか。さあ、攻撃パターン同じです。はい、241、92、600。お、ここに来て今日の最高出ました。さあ、結構食らえますね。なんだか167、ちょっとこれはまずい。ここはちょっと回復に回りましょうか。仲間へ全部うまく送りつけましょう。あ、ありがたい、ガボ君ありがとう。アルテマソードかっこいいっすね、やっぱ。さあ、じゃあここでさあ、ちょっとアイダの MP もちょっと買っちゃってるんで、そこまではもうないんですけど、73、もうそこまで怖くない。さあ、さあ、あと2、3回ぐらい落ち着けるかな、なんかこの感じ。さあ、ちょっと、アイラの MP を使い切りましたね。さあ、お、オルゴデミーダをやっつけた。さあ、ほぼほぼ HP は減ってません。アイラがちょっと危なかったですよね。グワグワーって言うね。この私がまさかデク人形ごときを相手に油断したとでも言うのか。クックックッグワー、不気味に笑いましたね、最後。我は魔族の王なり、そして全ての存在を司る絶対的存在なり。たとえこの身は落ちようとも、貴様ら人間ごときに、この魂までも消し去ることはでき、うん、というね。はい、第1回の、この魂まではな。さあ、そしてやっつけましたね。メルビン。勝ったでござるということでね。さあ、メルビンのね、仇は打ちましたね。神の無念、とうとうこの手で晴らすことができたでござる。さあ、ね、思った以上に合ってなかったですね。でも、なんか、オルゴデミーダのセリフって、なんか、なんか人間寄りというか、ちゃんと選択肢をくれる。なんか、ちょっと僕にはいいやつに見えましたね。やっぱりそこになんかね、よくありますよ、オルゴで見えるキーファ説じゃないですけど、なんかキーファなのかなみたいな感じもしましたね。この座ってたところも、王様ですから、そんな感じがしますね。はい、ではこの動画はここで終わりになります。最後までご視聴ありがとうございました。